空を貫いて地球を打った雷は我ら幼い人類に目覚めてくれと放たれた。マクロスマクロス惜しくたった若者は愛する人をかばいつつ旅立つ日々を戦い開く Will love me tomorrow 闇を切り裂き飛びゆく先は遠く輝く青い星やあ、どうしたの？急にこんなところへ呼び出したりして。いや、君を映画にでも誘おうと思って。あら、残念ね。そろそろお店も忙しくなる時間よ。行けないわ。あ、そうか、忘れてた。俺ここんとこ時間の感覚がずれてんだ。あれ、空が映ってる。知らなかったの？軍の人たちが作ったのに。朝と夕方だけ空が映るのよ。しかしやりすぎだよこりゃ。あら、素敵じゃない。毎日美しい黄昏が見れるなんて。黄昏？誰も地球に帰る気なんかないんじゃないのかな。明日からはテレビ放送だって始まるのよ。あ、そうそう、ミスマクロスコンテストにジャミス・メリンが出るの知ってた？ジャミス・メリンってマクロスに乗ってるの？ええ、新中式の時来てたでしょ。本物のジャミス・メリンよ。見に行かない？土曜の夜。ああ、土曜は悪いけど無理みたい。当直で一晩中釘付けなんだ。あら、少尉にもなると大変なのね。いらっしゃいませ。アイリッシュ。はい。よし、それじゃあ私お夜食届けてあげる。あら、普通の人は入れないのかしら。いやいや、そんなことはないよ。大丈夫、なんとかするよ。お夜食は何人分？ああ、2人分でいいよ。僕1人だから。おいマックス、ミンメイちゃんがミスマクロスに出るっての聞いたか？え？ MBS マクロス放送局開局記念ミスマクロスコンテスト。応募総数400名の中から書類選考で残った28名の美女が出場。最後に栄冠を勝ち取るのは誰か。ミスマクロスコンテスト。我らの女王、選ぶのはあなた。ミンメイちゃんが出るのか。なあ、見に行かないか？隊長に土曜の勤務は休めと言われた。お前もだ。本当？一人で十分だって。えらく上機嫌だったぞ。隊長にも春が来たのかな。なんだこれか。何、ミスマクロス？なんでオタクが出るんだよ。 MBS マクロス放送局開局記念ミスマクロスコンテスト。紹介長さんが勝手に応募しちゃったの。応募総数400名の中から書類選考で残った28名の美女が出場。最後にこの栄冠を勝ち取るのは誰か。なんだ、焼きもちか？違います。ただバカらしいだけです。ミスマクロスコンテスト。我らの女王、選ぶのはあなた。例の戦艦で大規模な艦内通信が行われているようなのですが、なんとか傍受できないのか。それが極めて情報量の少ない中波通信でして、
なんだこれは。わかりません。15ミクラ前からこの状態で。よし、わかった。偵察機の準備をさせろ。第1第2エンジン24から36へ上昇。よし、発進する。機関所属第8強行偵察隊099乗員3名。任務敵艦の艦内通信の傍受及びその記録。コードネーム青い風。ご乗内の皆様、大変長らくお待たせいたしました。MBS マクロス放送局開局記念ミスマクロスコンテストを開催いたします。本番5秒前。4、3、2。MBS マクロス放送局開局記念ミスマクロスコンテスト、いよいよスタートです。このステージに並んだ28人の美女、この中からただ一人ミスマクロスの栄誉に輝くことができるのです。ではその幸運な女性に豪華なプレゼント。 VA18 ハイドロタービンエンジンを搭載の最新型スポーツ機ファンライナー、一機竹光のデザインによるものです。この高級機にぴったりの女性、それはあなただけです。随分と豪華なのね。新品っていう話よ。館内で組み立てた。ではここで審査の方々の紹介に移らせていただきます。まず最初はこの船マクロスの艦長グローバル准将。でもこうしてみると艦長も結構お偉方っていう感じね。いやらしい目つき。あなた出ればよかったじゃない。優勝できたかもよ。12時直上、敵機周回運動に入りました。偵察機と思われます。現在待機しているのはバーミリオン小隊、隊長は一条光少尉。プロメテウス、一条少尉を呼び出して。いないって？そんな。エントリーナンバー4、ショー・ブラクストンさん。今年20歳になる女子大生、大好きなものはアップルパイだそうです。あなたの出番、後ろに回してもらったわ。ありがとうマリコ。ジャミス・メリン。まさかあなたを初っ端に持ってくるとは思わなかったわ。あっちはあれで気を使ってるつもりなのよ。マイルはいつもこんなんじゃ。よして、ここはハリウッドじゃないのよ。だったらなんでこんなステージに。私は私の仕事をするだけよ。ジャミスさん、サインをしていただけませんか？私あなたの大ファンなんです。すみません、今こんなものしかなくってここにしていただけませんか？ごめんなさい、今ちょっと気分が悪いの。
サインが欲しいんならちゃんとサイン帳持ってきてね。12番林民明さん、そろそろ準備お願いします。はい。次だ。エントリーナンバー12、林民明さん。横浜から遊びに来ていて騒ぎに巻き込まれた林民明さん。チャイナドレスだ。先週16回目の誕生日を迎えたばかりの可愛いお嬢さんです。いいなあ。それでは審査員の皆さん、質問をどうぞ。いやー、なかなか写真よりも可愛いですね。恋人はいますか？いいえ、恋人と呼べるほどの人はまだ。お友達ならたくさんいますけど。お友達。一人っ子だそうですね。やはり男の子には近づきにくいですか？あ、いえ、お兄さんみたいないとこがいましたから。兄さんみたいないとこか。一条少尉。え？一条光少尉。なんだ？いらっしゃいましたら至急ブリッジまでお電話ください。なんだってんだ。ブリッジを。あなたね、待機中の軍人がどこを突き歩いてるの？敵機がそこまで来てるのよ。飯食ってんだよ。いいから早くプロメテウスへ戻って。スクランブルよ。あ、わかったよ。おい、タクシー。なんだい、スクランブルなら前期発進させりゃいいじゃないか。タクシー。おい、光る頑張れよ。プロメテウスまで急いで。エントリーナンバー13、ヒロミ・ロックフィールドさん。バーミリオン1、ただいま発進しました。一条少尉、特殊任務以外アーマード装備の使用は許可されてないはずよ。ああ。あなたゴーストも発信させてなかったの？必要なかった。どうしてそんな勝手な判断をするの？あなたはゴーストを支援すればいいのよ。それより敵の位置の表示ぐらい送ってくれても。それが軍用装備がもうまくそちらに。あれ？ちょっと一杯このお店3丁目デネプロ屋。それではこれより第二次審査に入ります。第二次審査は水着姿の審査で主にプロポーションチャンネル D3 に切り替えてものです。電波誘導は無理なのでレーザー誘導に切り替えます。なんなりとご勝手に。どうだ、入ったか？ああ、楽に自信できる。今記録始めた。よし、こっちへ映像回せ。なんだこれは。こんなことがあってもいいのか？どうかしたのか？見ろ、同じ一つの船に男と女が乗ってるんだぞ。なんだって？落ち着かないわね。どうかしたの？いや別に。あれ、ノイズが混じってる。調子悪いんじゃない？え？あら、やっぱり D3 に変えてもダメみたい。まったくどうなってんのかしら。さてと。エントリーナンバー10、
僕の民名まであと2人。民名ちゃんってわりかしいいプロポーションしてるの知ってたか？あ、トランジスタグラマーってやつだよ。12番の方、はい、出場口へどうぞ。はい。エントリーナンバー12、林民明さん。うわ大丈夫ですか？戦闘服の実験か？しかしあのような薄手の服ではとても戦闘に向くとは思えん。じゃあ奴らはここで一体何をやってるんだ？はっきりとは言えんが、これには戦闘とは違って一種の刺激を感じる。確かになんていうか胸のあたりがこうもやもやっとうずいてくるような不思議な気分だ。勝ち戦の時の感動か？いや、衝撃だ。かなりの衝撃を受けてるんだ。敵襲！敵の数は1機。さっきのやつだ。何？生きてたのか？ああ、ついてないんだ。エントリーナンバー28、ジャミス・メリンさん。ではあなたの主演作での有名なセリフを。踊りたいのにどうしても踊れないの。お願いだからドレスを踏んでる足をのけてくださらない？情報の記録は続けてるだろうな。ああ、しっかりやってる。いけー！なんてやつだ。なんてやつだ。破損箇所チェック。攻撃に移る。なんだ？突っ込んでくる。ダメだ！出し使ってろ！こちら青い風、偵察機大破、敵戦闘機も撃破。資料の持ち出しには失敗しました。
撃墜確認しました。対空警戒解除。さあ続き見よさていよいよ大詰め最終審査の発表です。ミスマクロスの栄冠は一体誰に輝くでしょう。やだ、もう最終候補が決まっちゃってるよ。ほとんど見れなかったわね。偵察機一機に何を手間取ってたのかしら。女の子にでも見とれていたんじゃない？まさか。わあ、ねえねえ、ジャミス・メリンが残ってる。バカね、当たり前でしょ。ジャミス以外あまりパッとした子は残ってないみたいね。あら、最終選考の中にニャンニャンの子が入ってる。もうダメだと思ってました。本当に夢を見ているみたいです。やったね。この分だとうまくいきそうだね。絶対だ。ミスマクロスか。まず無理だな。このコンテストは初めからジャミス人気の盛り上がりが目当てだ。そりゃ彼女は有名だけどまだ分かりませんよ。彼女ほどの女優なら普通はゲスト審査員になるはずだ。それをわざわざコンテストに出場するということは。そうか、初めから優勝するように仕組まれてる。いや、今日は観客全員の投票で決まるんだ。俺がそのことはさせんぞ。以上5人の美女が代表審査員7名によって選ばれました最終候補者です。さあ、この中からただ一人、これより行います会場の皆様の投票によりミスマクロスが決定するわけです。選ぶべき女性は決まりましたでしょうか。ミスマクロスコンテスト、いよいよ投票です。皆様、お手元のスイッチをお持ちください。それでは私の合図でスイッチを押してください。準備はいいですか。では行きます。スイッチオン。決定です。決定しました。ミスマクロスリン・ミンメイ。やったがな、アテラのミンメイちゃんがミスマクロスやってミンメイ。 MBS マクロス放送局開局記念ミスマクロスコンテストリン・ミンメイさんが我々の女王に決定しました。おめでとうございます。ミンメイが女王だって？民名の夢が一つ叶った。しかし光にはそれがとても悲しいことであるように思えた。彼女の遠い眼差しに自分の踏み込めないどこか別の世界を見る思いであった。ゼントラーディ艦隊の威嚇攻撃によりマクロスのレーダーシステムは使用不能となった。その最中、ミサを乗せた偵察機キャッツアイは光の正体に守られてマクロスを後にする。次回、超時空要塞マクロスブラインドゲーム。僕はもう追いかけはしない。君の走る影の後、人は誰も走り続ける。ゴールはまだ見えない。今日の次に何がある。明日の先に何がある。遥か彼方の光に向けて僕は今も走り続ける。